目標として、目標としてそれだからなくいけば、この9月とか10月に臨床試験に入れることを、目指すとは思います。急がれるワクチンの開発、世界では今124件の研究が行われ、実験は人での臨床試験に進んでいます。ワクチンの実用化には動物実験などを経て人への接種を行う臨床試験を3段階で行うことが求められます。このうち第2段階に進むことになったアメリカの製薬企業モデルナなどのワクチンはウイルスの働きを抑える抗体の値が上がったと発表。イギリスの製薬大手アストラゼネカなどは今年9月に供給を開始できる体制を整えたとしています。一方、つくば市にある研究所で開発中のワクチンは臨床試験は早くても9月、日本で最も早いグループでも7月としかない。そしてワクチンの囲い込みにも懸念が強まっています。アメリカ政府はアストラゼネカの研究に日本円にして1070億円以上を支援、3億回分程度の供給を受けると見られています。ワクチン開発に詳しい専門家は日本の現状について警鐘を鳴らしています。明らかに遅れているわけです。ワクチンというのは国民を守るための武器になるわけですから、その武器をですね、外国のワクチンメーカーに頼っているわけにはいかないわけです。日本に足りないからってちょっとチェックをしてわけにはいかないわけです。日本は今の状況を打開できるのか。福島市にある研究所ではより安全で効果の高いワクチンの開発を目指しています。一般的なワクチンはウイルスの毒性を弱めたものや感染能力を失わせたものを体に入れることで抗体を作ります。一方、この研究所が開発しているのは新型コロナウイルスの遺伝子の一部を別の未来なウイルスに組み込むワクチン。それで新型コロナウイルスに対するのと同じ免疫の反応を引き起こし抗体を作らせます。ウイルスそのものではなく遺伝子の一部を使うことで開発時の感染リスクが下げられるほか、他のワクチンより強い免疫を作ることができるとしています。安全な作り方で、非常に質の良いものをたくさん作りたいわけです。なるべく早く実用化で努力していきたい。しかし課題が。ワクチンの開発には大学なども研究機関やベンチャー企業などが自力で賄えないほどの多額の費用がかかり、しかも必ず成功するとは限りません。専門家は各国政府がかつて経験した SARS や MERS といった感染症を引き合いに出した上で、ワクチン開発をどれだけ後押しするかに感染症への危機意識の違いが現れると指摘します。SARS と MERS って日本には入ってこなかったですね。外国人はそうした危機感をずっと持ってたわけです。で、そういう危機感がなければワクチン開発の基礎研究所はしていないわけですね。そうした危機感がないところでやっぱりそれが後手後手に回ってくるわけです。そして日本はかつて苦い経験をしています。11年前新型インフルエンザが流行した時には国産のワクチンが足りないと見て海外からの輸入に増えるのです。しかし流行のピークに間に合わずほとんど廃棄、輸入にかかったウクライナ費用が足りなくても専門家は国内で開発・製造する力を底上げしていくべきだと指摘しています。
作り方っていうのは基礎的な研究っていうのをずっと長い間研究してないと言っていて、ワクチンといえば武田なのね。今はワクチンについて強く認識されていますけれども、まあ、今回のその事態が継続しますと、ワクチンの研究がおざなりになってしまって、まあ、つまらないなということを、未知の感染症への備えは、今後期間の研究が重く受け止めたいと思います。賭け麻雀の問題で受託した東京高等検察庁の黒川前検事長、常習賭博などの疑いで市民団体が検察に告発状を提出しました。一方、国会では黒川氏の処分をめぐって今日も論戦が行われました。緊急事態宣言中の賭け麻雀が発覚した東京高検の黒川博前検事長、今日検察庁法の改定に反対する市民団体が一緒に麻雀していた新聞記者らも含めて告発状を提出しました。弁護士などからも刑事告発の動きがあり、検察当局が捜査を進めるとみられます。外出自粛のあれが出ている中で、一般の市民として今回の問題は、このまま見過ごしにはできない。黒川氏は今月21日に訓告の処分を受け、翌日辞職しました。その黒川氏の処分をめぐって、今日国会では法務省は国家公務員法に基づく懲戒が相当と判断していたが、官邸が懲戒にはしないと結論付け、法務省の内規に基づく訓告となったことが分かった。その行動を承知しております。私のいる大臣室に事務次官が訓告という案を持ってきて、まで営業して始めたわけでございます。その上で森法務大臣がこう説明しました。検事長の監督者である検事総長に対し、法務省としての意見、そして訓告の相当で考える、相当と考えるものを伝えました。その結果、検事総長から今度私に対し、検事総長としても訓告が相当であると判断するという連絡がございました。黒川氏の訓告の処分内容を決定したのは、あくまで法務省と検事総長でございます。また、参議院厚生労働委員会では、野党側が安倍総理大臣に伝えました。金曜日の衆議院厚生労働委員会での安倍総理の答弁、内閣の関与には一切触れられておりません。内閣が懲戒にしないという判断がなければ、その次の法務省の決定プロセスには進めないのではないですか。先週21日、本庁から県の総長に対し、調査結果に基づき今国は相当と考える旨を伝え、検事総長においても訓告が公表であると判断して、処分したものと、強調しております。その上で、黒川氏本人より辞意の表明があったので、これを認めることとしたいとの報告があり、法務省の対応を了承したものであります。その上で、黒川氏を検事長に任命したことについては、法務省検察庁の人事案を最終的に内閣として認めたものであり、その責任は私にある、ご批判は真摯に受け止めなければならないと述べました。民放の番組に出演していたプロレスラーの木村花さんが SNS 上で誹謗中傷の書き込みが相次ぐ中自殺したとみられる問題、波紋が広がっています。国は誹謗中傷を抑止するため、投稿者を特定できるように仕組みの見直しを進める考えです。キリカード、キリ資料。女子プロレスラーの木村花さん、22歳。
小学2年生の板橋一花ちゃんです。プロレスの道場に通い、かなさんと一緒に練習をしたこともあるといいます。誹謗中傷への対策として、投稿した人の情報開示を請求できるプロバイダー責任声明法があります。ただ、この法律について弁護士は、20年近く前、SNS を前提にしてない、法律になっている、同じような事例というのは今後も出てきてしまうかもしれないので、いち早く改善していく必要がある。現状では、裁判などで手続きに時間がかかり、投稿者が特定できないケースもあるということです。これについて、高市総務大臣は今日、制度改正も含めた対応をスピード感を持って行ってまいりたいと存じます。総務省の有識者会議は、裁判を起こさなくても情報開示を受けられる仕組みや、開示する情報の対象に電話番号を加えることなどを検討しています。何らかの法整備が必要ではないか、そう思わざるを得ない悲しい事件です。二度と起きないようにするのは SNS を使う全ての人にとっての問題だと思います。続いては皆さんからです。歌舞伎俳優松本幸四郎さんに話を聞きました。新型ウイルスの影響で3月以降の興行は全て停止、再開の見通しは立っていません。長いキャリアの中でも初めて直面する事態にどんな覚悟で向き合い、伝統をつないでいこうとしているんでしょうか。歌舞伎俳優のお一人として今全く舞台に立てないこの状況、率直にどう感じてますか。正直なところ悔しいという思いと悲しいという思いが正直あります。ただ以前と同じ状態に戻ることはないと思います。変わらないといけない。ですから、そういう意味ではこの状況で何ができるかということをやり始めないと、生き残ることはできないんじゃないかなというふうに思います。10代目松本幸四郎、自らを歌舞伎職人と名乗り、重厚な古典作品から奇抜な新作まで8年6匹の大活躍。これからの歌舞伎界を担う存在です。今回ですね、あらゆる劇場で公演がストップしていて、ひとたびパンデミックが起こると芸能分野も非常に大きな影響を受けるということが明らかになりましたよね。歌舞伎界を懸念する小白さんとして、この間どんなことを考えてお過ごしになったんでしょうか。
に来てみていただく歌舞伎ではない違う歌舞伎、違う舞台という、お芝居というものを見ていただくということを考える豊かな、お世界とか、ゆとりのある人間の生活とかというところに、こういう娯楽、エンターテインメントが進化するというのは、あると思いますけれども、まあ、そこから毎日来ているので、いろんな時代があると思って不安を抱えたり恐怖を感じたり、して生活、していく時代があったりすると思います。ただそういう時にも、エンターテインメントが、必要としている存在でないといけないなというふうには思います。今月初め、幸四郎さんは偶然ある映像を目にしました。昭和20年、終戦の混乱の中で舞台に詰めかける人々。そこには、幸四郎さんの曽祖父、七代目松本幸四郎の姿。かつて疎開していた群馬県前橋市の人々に恩返しがしたいと、武蔵坊弁慶に扮して薙刀を振るう七代目。本当に焼け野原のこれはもう、その見る方々の生活も大変だと思いますし、まあ、やる方も必要だと思いますし、まあ、その中で舞台を務めたっていう曽祖父のその思いというものも、熱く感じますし、また生きるというものに直結するものではないかもしれませんが、人として必要なものなんだなということは感じましたね。その、芝居であったり見るであったり演じるということが、やはり人が生きるためには必要なものなんだ、大事なものなんだということは感じました。しかし、人を集めることすらできない今の状況で自分に何ができるのか。幸四郎さんは自身のライフワークである日本舞踊から新たな挑戦を始めることにしました。人が集まれない状況を逆手に取って新しい創作の形を探す幸四郎プロジェクトです。もともと6月に予定されていた幸四郎さん演出の日本舞踊協会公演夢を追う、そこに出演するはずだった47人の舞踊家の踊る姿を一人ずつ撮影合成して新たな映像作品を作ります。さらに子供から大人まで楽しめる振り付け動画も公開。動画を投稿してもらい、多くの人と踊りでつながろうとしています。本当に芸能を舞台の上で披露されている方々、そしても、まあ、年代のバラバラの舞踊家の皆さんですけれども、どうなんでしょう、リモートで映像で作品を作るという、こう慣れない手法にですね、そのままでのメンバーの方っていらっしゃいませんでしょうか。踊りはあると思いますし、やったことはないことですので、なかなか想像、どういうものを想像するかということを想像するのは難しいところではありましたが、でも本当に、参加するということを全員言っていただいたので、ぜひ今まだ作っている段階ですのでね、それがどういう形になるかという、まあ、今一番不安な状況ではありますけれども、どういう形にできないかという、まあ、執念がありまして、日本舞踊の音楽がとても時間がありますね。それを皆様にお見せできるんではないかなというふうに思っています。伝統を未来につなぐために走り続ける、幸四郎さんの決意。自分の務めまする芸、歌舞伎のため、歌舞伎の力となりますことを信じまして、芸に向かって舞台に立ち続ける所存にございます。この先、今の時代を
未来の人が振り返った時にどんな歌舞伎界であったと思われたいですか？これは本当に悲しいことで、不幸なことで、恐怖なことではあると思うので、あってほしくない時間だとは思いますけれども、ただでも何か意味があるんではないかなというふうには思うので、そういう意味ではその時何をしていたかということは大事なんじゃないかと思うんですけどね。じゃあ今何が歌舞伎ができるのか、日本舞踊ができるのかということを行動を起こしていかないといけないなと言った時に、ああいうことができたんだってやっぱり、あれがきっかけで どうしてこのところにいるんですか？花ちゃんもどうしてここにいるの？私は運命から要は妖精です。カナちゃん、もういいって。もしかしてカナ？君は何を意識してんだよ。何を意識してんだよ。やばい。失礼しました。関カナさん。クロワッサン史上最も凶暴と恐れられていた悪魔のカナちゃんこと六代目総長関カナ。人間ボールストライク伝説、カンちゃん専用車両伝説など数々の伝説を残し、大西真理と並んで地元では伝説とされる最強の女。カンちゃん、伝説だったの？
含めて謝ればいいじゃないですか。確かに今回のことを正直に話すのなら最初からそうすればよかった話です。ただだからと最初に戻るのはなんか違う気がするんですよ。本当に彼と両親に申し訳ない思いと全てを正直に話して謝る覚悟があるんだったら、この状態のまま彼とご両親に8年代に上がると抑えられています。ニューヨーク原油先物は34ドル台の取引です。国際エネルギー機関の事務局長がイギリスの大流行前の需要水準を上回る可能性があると示したことが大事となっています。さて連休明けのアメリカ株先物は堅調です。この後東京では5月の消費者信頼監視指数が発表されます。以上グリーンバンクからお伝えしました。ではお知らせを挟んでいただいたメールをご紹介します。あるいは八王子市とも包括連携協定を結んでいますので、さまざまな場面でその市の行政あるいは市民の方たちも役に立っていく、そんな活動を結構行っておりまして、そうです。自分関係を持って空間を持っておくというときには空間関係地域私たちが通っている宮崎町というロードを厳しめるに使う価値があるとおっしゃっているとおり、そうです。未来への道迷っていませんか？それなら新しくなったリアスカルプバランス成分をプラスしたあなたの民間成分で脱毛さあ迷わずリアリアエクスファイルプラスネオリアス対象製薬。今度のノーベル賞はブラザーズ社さん傑作選。彼のデザインにわたる人気の一番を一挙放送。大ヒットとなる数学クイズも延期。お楽しみに。接触をしないでもできるっていう、リモートワークの完璧にできるっていうのは、ほとんど影響をしないで、生き残っているんですね。そういうですね、
やっぱり DX、働き方の生活の仕事もですね、いかに危機があっても、最低限耐えうる要素を持っていく、そういう企業をしっかりですね、見据えていくべきだと。